こんにちは、花ちょうちんです。ゾウジメント一人。先日10月31日ちょ、すいません、なんかちょっと喉の調子良くないかもしれないです。先日10月31日はハロウィンでした。皆さんコスプレしましたか？僕の視聴者さんは8割方家に引きこもってそうな人が多そうですけどね。いや別にバカにしてるつもりないですよ。僕も引きこもってたんで。ハロウィンといえばやっぱりコスプレ仮装するっていうのがね、これがメインのイベントになってるんじゃないかなっていう感じなので、今回は笑ってはいけないコスプレやりたいなと思います。ぶっちゃけ多分マジで笑わない自信しかないので、今回は水とか口に含むまずに笑ってはいけないやりたいなと思います。それでは早速やっていきましょう。レッツゴー。交換説楽勝ですよ、ぶっちゃけ。マジ楽勝っすわ。いきます、スタート。お？いや今のはずるいやん。あのムスカ大佐は不意打ちすぎやろ。スタート。はい、ムスカさんね。あー、ネイマールか。お、カイチだ。このビール、キンキンしててある。ほぉーほぉーおぉ、すごい人や。ガンダムのロボットだ。なんだっけ、シャグだっけ。シャグみたいな名前じゃなかった。ほぉー、これはやばいよ。おっと、いきなりやばい。二連ちゃんは聞いてないって。アップやめて。あ、キャタピーだ。かわいいキャタピー。あー、スターミーだ。いいね。ちょっと面白いよ、もうそのネタわかると。大事ですね、やっぱ。たけしが。なんでたけし。ひどいな。俺は？あー、これはつまんないですね。止まるんじゃねえぞの人だ。エリザベス。画像なので爆発力がないとさすがに笑えないっすよね。スーモか。なんかちょっと足りないな。ちょっと今のスーモからの逆スーモはちょっと面白かったですね。素晴らしい。お、班長だ。なんで？どういう世界線？サトシ探してます。頑張ってください。ハンサム学園だ。ハンサム学園いいよね。あ、マジックミラー号だ。かわいい。ちょっとまずいですね。これなんかもう一個だけめっちゃおもろいのがあったら終われるんですけど。あー、エロいな。犯人ですね。犯人ですね。めっちゃくつろいでますね、犯人。あ、犯人のいらんねん。その犯人のショットいらんねん。いいて。犯人ムカつくな。なんなんこいつさっきから。ということで、笑ってはいけないコスプレ。多分ピークポイントが最初のムスカでした。しかも今回見た動画、ハロウィンじゃなくてコミケっていうね。ということで皆さんもね、来年のハロウィンはコスプレしていきましょう。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。